はい、どうも、ひっききたかです。よろしくお願いします。皆さん、花粉症とか風邪などひいてませんか？寒の戻りと言いましてね。今日は暖かかったりするんですけど、また寒くなったりします。三寒四温の春を迎える言ってますけどね。ごめんなさい。ちょっと花粉症気味で、変なくしゃみとか出ちゃったらごめんなさい。私、よく質問される時あるじゃないですか。質問されたから、例えば元自衛官なんですけど、自衛隊の話とかをね、答えてるんですけど、答えてる途中でね、向こうが一切興味がなくなってしまうとき、あれ、嫌ですね。あーちゃん